おお。元に戻ってる。ありゃあ。お久しぶりです。中川の菊の里の2です。今日は、2ヶ月ぶりの茶畑に来ました。なんとすごいね、もう春先と違ってだいぶ、うっそうと草が生い茂ってます。ちょっと今日疲れてるんですけど、先ほど番茶摘みに、番茶農家さんのお手伝いをしに行ってたんですけど、その帰りにちょっと久しぶりにうちの畑来てみたら、なんと、はい、元の現状に戻ってます。で、すごい、やっぱり生えるね草。ちょっと今年は田んぼの方が忙しすぎて、こちらの方がなかなか手が出せれなかったんですが、まあ想像通りの雰囲気に仕上がってますね。結構葉っぱは青々としてるんで、下草を刈って、それから番茶を摘む用意をちょっと しようかなと思ってます。もう、動画は備え取らずに、今日はちょっともう夕方なんですけど、ちょっとだけ草刈って、で明日また番茶を摘みに行かないといけないので、うわ、やっぱ暗いね。えらい草林になってますが、その草を草刈り機でちょっと刈っていこうかなと思ってます。上はひどいありさまですけど、結構ね番茶の葉っぱも、まあ、ちょっと小ぶりなんですが、しっかりしてます。ちょっと小ぶりですね。ここらはどうだろう、どうだろうな、鶴が養鶏噛んでるんで、これどないしたらいいのかな。やっぱり鶴はむんね。これ下はこの、こういう草ね、草をバッサリと刈っていこうかなと。そしたらちょっとは大丈夫かな、取れるんじゃないかなと思ってます。よしよし、頑張ってこの草を掃除していきます。よし、今日はこれことこと頑張っていこうかな。また番茶を仕込むときにまた動画を撮ろうかなと思ってます。じゃあまた。